皆さんこんにちは、レコピンです。今日はですね、久しぶりに月収を公開したいと思います。最後ね、多分ね12月の月収で終わってるんですよ。ショートではちょくちょく出してるし、 TikTok でも縦動画ではね出してるんですけど、ちゃんとこのなんか長尺の動画で説明してなかったなと思って、それがね1月の月収から止まってるんですよ、月収報告なんで、まとめてね、今回は、発表させてもらいたいと思います。ね、毎月またしてくんで、月収報告忘れてました、すいません。ちょっとこれからね、ちゃんと毎月またやりますので。ということで、早速ですが、今回は何かに絡めて月収報告とかでもなくて、ただ1月から月収を淡々と発表するだけという動画になっております。なので、早速、1月の月収から行きましょう。デコピン。はい、まずね、1月の月収なんですけど、Google、この YouTube の広告収入かなが、62,655円でした。 PR 案件の収益が 162,140円ですね。で、 TikTok の投げ銭による収益が 82,026円ということで、この月は306,821円でした。ありがとうございます。この時は結構Google も収益化できてたんですけど、ショートの収益化がまだされてなくて、 YouTube ショートの収益化が2月から始まったんですよね。なんで長尺の動画しか基本的に収益化されてなかったんですけど、それでも6万2000円あったんで本当にありがたいです。ありがとうございます、いつも皆さん動画見てくれて。とはいえ、ちょっとしんどいなって部分もあったんで、 TikTok の方もやらせてもらって、こっちもねみんなに応援してもらって30万になりました。ありがとうございます。にゃー。で、2月の収益ですね。2月の収益が、そう、ん？違うな。そう。2月の収益からは、Google のそのショート動画が収益化始まったから、ちょっとね、高くなってるんですよ、収益が。まずね、Google の収益が、Google からの収益、広告収入。まず Google からの広告収入が、144,737円でした。え、すごくない？だってさ、1月62,655円だよ。8万円アップ！ありがとう、みんな動画見てくれて嬉しいですね。とはいえ、そのショート動画でうちはさ、結構 YouTube 頑張って伸ばしてるんですけど、ショート動画って大体長尺の横動画に比べると、0.1%、 0.1% じゃない、待って、10分の1、100分の 0.01 だっけな、100分の1とか10分の1くらいの収益だから、1回再生あたりがだいぶ広告単価安い、広告単価っていうか多分時間でありしてると思うんですけど、安いんですよね。なんでそこはちょっとしんどい部分ではあるんですけど、144,737円でした。で、 PR 案件ですね、これが2850円でした。で、 TikTok の投げ銭による収益が94,948円ということで、ありがとうございます。2月は誕生日だったんで、みんなに TikTok ライブでお祝いしてもらったりがあって、これで結構ね、だいぶ助かりました。2月はちょっと案件が本当に少なかったんで、Google からの収益が上がったけど、正直しんどい部分もあったんで、みんなに助けてもらいました。ありがとうございます。酒飲みてー。3月ですね。3月の収益が、まず、Google からの広告収入が、Google からの広告収入が、129,478円でした。言うて、前月との誤差はないですね。で、ありがたいことに3月は、PR をたくさんやらせていただきまして、167,500円でした。ありがとうございます。そして、TikTok の投げ銭ですね。TikTok ライブは、ちょっと3月あんまできなかったんですけど、3、4回くらいやったかな。で、14,449円いただきました。皆さんありがとうございます。で、この月はね、動画外注をしたんですよね。動画のその本数とかにもよるし、分数にもよるんですよね、その動画外注の値段って。なんですけども、この月は動画外注が8000分ありました。なんでそれ差し引くと、合計で303,427円でした。また30万円台乗りました。ありがとうございます。そんな感じですね。にゃー。で、4月ですね。4月は、ちょっと、頑張りましたよ。まずですね、Google からの広告収入が9,706円。ショートの再生数がちょっと落ちたのかな？で、若干 Google からの広告収入減りました。PR 案件、こちらがですね、25万円分でした。ありがとうございます。
もう皆さんもありがとうございますだし、企業さんもありがとうございます、本当に。で、動画外注。この月は1万6000円分しました。基本的に動画外注は縦動画も全部自分で編集してるんですけど、横ですね、長尺の方は時間のコストがすごいかかっちゃうんで、やっぱりすごい慣れてる人にお願いしてやってもらってます。で、この外注費を差し引くと、32万8706円でした。これさ、今までの月収でさ、一番高いよ。でもうち4月もうちょっといけると思ってて、なんでかっていうと、もっと PR とか、まあ他のお仕事も入ったんですよ。なんだ、他のアカウントへの出演とかそういうのもあって、もうちょっといけるかなって思ったんですけど、案外ねそこまでいけませんでした。でも徐々に上がってってるからね。1月30万乗って、2月はちょっと30万いけなかったけど、3月30万乗って、4月また30万乗ったんで、いやもう本当にこの、あれで、頑張りました、私。で、まあ、コメントでも来てたんですけど、YouTube ライブやってほしいですっていう声をいただいたので、ここ数ヶ月月収発表してなかったんですけど、まあ、4月ね、過去最多過去最多月収っていうのかなになったので、今週の金曜日、ライブ配信久しぶりにやりたいと思います。はい。時間は、いつも YouTube 更新してる時間なんで、8時からやりたいと思います。もうこの日はね、お家でお酒を片手に、みんなと乾杯したいと思います。なんかさ、私メンタルがさ、本当に弱いからさ、アンチとかでさ、すごいさ、病む時もあるしさ、まあ、失恋もしたしさ、引っ越しのこともあったし、結構メンタルやばかったんですよね。この引っ越し付近のメンタル。けどやっぱりみんなにこういう風に支えられてさ、YouTube もそうだし、TikTok もインスタもみんなからこう、応援してますっていうコメントいただいたり、DM いただいたりして、なんか本当にもう、ありがたいなと思って。今まで辛いこととか結構あったけど、それすらも表現にするっていうか、そういう風に今、まあこれからも頑張っていこうと思うので、応援よろしくお願いします。ということで、待ってね。金曜日って何日だ？金曜日何日？金曜日何日？金曜日何日？金曜日なんで、金曜日だから、6月2日ですね。6月2日金曜日、20時から YouTube ライブ、1時間やれと、いや、今日さ、すげえ噛むんだけど、マジで。6月2日金曜日8時から、YouTube ライブしたいと思うので、皆さん遊びに来てください。ぜひ、お酒を片手に乾杯しに来てください。デコピン。いやもう今日は本当にマジ内容全くなくて、マジで淡々と月収を発表していくみたいな感じになっちゃったんですけど、いかがだったでしょうか。もう本当にマジでみんなのおかげでこういう風にちょっとずつね、月収アップしてるのは本当にありがたいです。ありがとうみんな。ということで、次6月2日金曜日8時にお会いしましょう。じゃあまた4日後にね。